Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through.今日は2月2日ですね。2月3日じゃないんですね、今年の節分はね。2月2日本日が節分でございます。なのでですね、夜、まあ僕白米食べてないんですけど、奥様がじじゃーん1000円くれました。どっかで買いよって言われた。どっかで蓋巻きこうて食べいよって言われて、ね、家で作れへんって言ったら、作るけど夜食べへんやろって言われて、まあお昼食べたいんやったらちょっと今作り置きがないから、今日休みやから今日作るから、もう食べられへんってやったらどっか行かいって言って1000円くれた。ラッキー。まあどっかで買いましょうか。で、奥様が作ってくれたやつは明日のお昼にでも食べようと思いますね。今年の方角は、なんとですね。勢いよく言いすぎた。なんとですね。今年は南東でございます。じわじわ来ません？じわじわ来ません？なんか自分でじわじわ来るんやけど、なんとです、今年はね。なんと何回言うねん、これもう恥ずかしさの照れ隠しで何回も言うねん。今日はですね、大阪市内のど真ん中と、あと四条縄手行きます。で、また関西空港に戻る、まあ、業務になっております。では大阪市内へ向かいましょう。本日は阿波座で降ります。阿波座で久しぶりに降りたいと思います。久しぶりの大阪市内ですね。大阪市内も車の量は普通か。まあ、ビルがいっぱいありますね。ビルな、ビルに興味を。いろんなビルがあるけど。今日はですね、この阿波座で降りて一番左端ですね、御堂筋に入りたいので。よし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 、信号が赤やから、いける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 。前も詰まってない。よしよしよし、よっしゃよっしゃ。車の量が多いからね、しないわ。まず1個左へ。よし、オッケー。そして右へ。一
今8時半なんですけど、やっぱし人の数は少ないですよね。もっともっと人もおって車もおるのに、やっぱりリモートリモートになってんのかな。このね、速度がね、路中がおったらなかなかね、走ってきた。両方行けるか、歩行者はないぞ。よし、人の数が少ないって言っても、まあまあまあ、でももっともっとこの時間やったらね、通勤の人が歩いてるんですけど、自転車がおれへん、あんまり。路中も少ないしね、見下ろししてる数も少ないし、ビルがいっぱいや。まあビルがいっぱいやしか余裕はんな。心斎橋商店街、ここがね、結構ね渡るんですよ。行きます。よしよしよし、よしよしばかり言うてる。止まってる車も少ないですね。結構ここはもう左も右もね、トラックわーって止まってるんですけどね。なんかイメージ変わったな。あれ、こんなとこやった。あ、これ歩道の上にね、あの雨よけのアーケードみたいなのあったのになくなってるから、イメージ変わったんや。なるほど。なんか違うとこ来たみたい。マクド、これ境筋ですね。でもこの境筋とか御堂筋とか、この下に地下鉄が走ってると思うと、なんか不思議ですよね。ほんまに。うわ、自転車来たよ。ここ自転車は先行ってもらうな。よう、こんな下に電車走ってるもんや。よし、では荷下ろしへ行ってきます。あれ、なんか狭なったな、曲がりにくくなったな。あー、いっぱい来る。しかも止められへんや。完了やけども、これは曲がられへんか。曲がられへんか。曲がられへんじゃん。ケツがあの軒に降ってしまうんじゃん。いけるか。では市場縄手へ向かいましょう。
バイク体で押してるやん剣付きが一生懸命動け動けって体で押してるやん。面白いですね。大阪馬肉屋、この看板見たらいつもこの馬肉食べてみたいなって思うんですよね。馬肉はうまそうでたまらん。さあ京橋ですね。お酒の町京橋お酒の町って言ったらあれか。なかなか混んどるな。どうしよう、左曲がって森障子の前から行こうか、それともまっすぐ行こうか。今日はもうお昼には絶対太巻きを食べたいと思っておるんですけどね。太巻き帰り道に探さないといけないな。校舎なし、バイクなし。よしよしよし、よし、市場のあて納品完了です。あとは太巻きを探しながら帰りたいと思います。太巻きを探しながらね、コンビニで売ってたらいいんやけど。ファミマで売ってた、ファミマで売ってました、恵方巻き。ほらこれ食べよ、これを本日はお昼にいただこう。なんかでもちょっとちっちゃい、ちっちゃいような気がする。なんか恵方巻きってもっとこうドーンってあるようなイメージだったんやけど、ちっちゃくてもまあよいよい。いただいたガサガサしてるいただいた1000円で購入しました。恵方巻きゲットです。さあ関空に戻ってまいりました。じゃじゃんそうや、いつもねこれ巻き寿司いただいてたんですよ。父鬼の、あ、ピント合えへんか。魚章さん、テロップ入れとこう。これね、僕のトラックにね、KEP、ケップ、関空エンタープライズ。ね。この会社の名前入ってると思うんですけども、社長さんが、これいつもくれてるんですよ。関空エンタープライズの社長さんが、巻き寿司ね。それを毎年あるっていうのを分かってるのに、分かってんのに、なんか忘れてしまう。そしてこれはびっくりするほどうまい。ほんまに。もうこれもお世辞とかそんな抜きで、ほんまにびっくりするほどうまい。泉市父鬼の魚章、魚の章、魚章さんの太巻き寿司です。太巻き寿司っていうんかな。ちょっと、はっきりとは何かわからないんですけど、毎年ね、これいただいてます。もうほんで毎年お昼にかぶりついてますまあまあいいや、まあまあこのね素朴な感じのファミリーマートの恵方巻きもまあまあ食べましょう。でまあお寿司だけやったらパッサパサなるんで、それを理由にですね、本日はお蕎麦もいただきたいと思います。エメマンはもう空です。本日は飲んでしまいました。さあさあ、お湯が沸くのを待ちましょう。さあでは、いただきます。向きは、なんとですよね。声でかすぎる。今日ね、待機所いっぱいしておるんですよ。喋ったらダメですからね。なんと向いてます。なんと。なんと、いただきます。一本、丸かじり。
そうか、もう喋っていいんか。めっちゃうまい。ここなんやろ。そしてね、まだね、そうめんまで、そうめんちゃう、そば前食べるというね。もらった七味入れ忘れてる。あれ、穴がない。また野菜食べらずにと思ってるでしょ。食べますよ、食べますよ。この綺麗な色、テカテカよね。これがうまいんですよ。めちゃめちゃうまいんですよ。本舗猫舌様の特製トマト。よっしゃ。さあ、ごちそうさまでございます。本日はですね、ちょっとのんびりさせていただいて、この後ね、作業があります。作業をして、で、まあ積んで横持ちして帰ってきて酔い済みという流れになると思います。ちょっとね、また地場続きがあると思うんですけども、そして2月ですのでね、中国が祝日に入って国慶節でしたっけね。で、中国が祝日になるんでね、まあまあ荷物も飛んでくるのかな、来ないかなというところでございますが、また張り切ってまいりたいと思います。本日もご視聴ありがとうございました。また明日お会いいたしましょう。さようなら。